って、来月は楽しい楽しい二人の、漫才大会があって、これがみんな楽しみにしますので、まあその辺はまた後で。じゃあよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日でまあ8回目。で今店長さんが言われたように、来月ではいよいよ一生さんと私の対決単独でやるのは今回が最後です。まず原文を全部読み上げたいと思います。で今日は説明に入る前には、ちょっと座禅を挟んでからまあ、もう一度私の理解解釈の総まとめでしたいと思います。今回は座禅の前後の合図はないので、まあ、読み上げて数分間静かに座ってから、未読解を始めたいと思います。よろしくお願いいたします。まずは原文を読みます。指導無難、唯見賢弱。ただ憎愛なければ、当年として明白なり。合理も差あれば、天地はるかに隔たる。厳然を縁と欲せば、純逆を損することなかれ。異順相争う、これを信病となす。現地を知らざれば、いたずらに念情を浪す。まどかなること、大教に同じ。隠ることなく、余ることなし。まことに主者による、ゆえに不如なり。右縁を追うことなかれ、空人に従することなかれ。一種病界なれば民前としておのずからつく。道をやめて死に帰すれば死さらにいよいよどうず。ただ陽変に滞らばむしろ一種を知らんや。一種通ぜだれば幼少に功を失す。うをやればうに没し、空に従えば空に背く。多言多量、うたた相応せず、絶言絶量、人として通ぜず、ということなし。今に喫すれば死を得、生に従えば衆を失す。衆も検証すれば全空に焼却す。全空の天辺は皆猛犬による。真をもつむることを持ちいず、ただすべからく剣をやむべし。二剣に従せず、慎んで追陣することなかれ。わずかに是非あれば、奮然として真を失す。二は一によってあり、一もまた守ることなかれ。一心生ぜざれば万法にとがなし。とがなければ法なし。生ぜざれば心ならず。能は経に従って滅し、経は能を追うて鎮す。経は能によって経たり、能は経によって能たり。行断を知らんと欲せば、またこれ一空。一空行に同じく。等しく凡生を含む。清楚を見ず、何ぞ返答あらんや。大道体感にして、難なくいなし。証券はこぎす、うたた急なれば、うたたおす。これを収すれば、どうしして、必ず蛇路にいる。これを放てば、自念なり、体に居住なし。生に任ずれば道に可能。生用として能を絶す。懸念は真に背き、根心は不幸なり。不幸なれば真を浪す。何ぞ祖心することを持ちいい。
一条に赴かんと欲せば六人を憎むことなかれ。六人を憎まざればかえって小学に同じ。死者は無意なり、愚人は自爆する。法に違法なし、乱れに自ら愛着する。真をもって真を持ちゆ、兄対釈にあらざらんにゃ。迷えば若乱の生じ、悟れば功をなし。一切の二辺、乱れに自ら侵着する。無限空下何ぞ破釈に老戦。特筆是非一時に放却せよ。まなこもし眠らざれば諸無おのずから覗く。真もしいかなおことならざれば万法一行なり。一行体現なり骨髄として縁を坊ず。万法等しく感ずれば起伏自念なり。そのゆえんを民じて放棄すべからず。道をやむるに道なく、死をどうするに死なし、両断両すでにならず、一なんぞしかることをあらん。苦境究極規則を存ぜず、戒心平等なれば、所作ともにやむ。こぎ常人して、正心正直なり。一切とどまらず、記憶すべきことなし。古名辞書、心力を老せざれ。皮脂量のところ、色情はかりがたし。心余北海、たなく地なし。急に相応せんと要せば、ただ不にという。不になれば皆同じ。応用せずということなし。十方の知者、ただこの衆にいる。衆は即縁にあらず。一年晩年、在と不在となく、十方目前、極小は大に同じく、境界を猛絶す。極大は小に同じく、変病を見ず。う、すなわちこれ無。無、すなわちこれう。もし、核のごとくならずんば、必ず守ることを持ちいざれ。一即一切、一切即一。ただよく核のごとくならば、なんぞ不必をおもんばからん。新人不に、不に新人。言語道断、巨来根にあらず。
がとうございます。一応最後まで読み上げました。で、私は今日担当するのは最後 の、 あの7という数字がぴったり段です。主は即縁にあらずから始まります。先月一緒さんがやったところの最後の文は十方の使者、みんなこの衆にいるで終わるんですね。衆というのは、まあ、真実、言葉で言い表すことのできない真実のことだと思うんですね。まあ、最初の指導部難の道、大道大化にしての大道も、同じものを指しているんですけれども、私たちが今生きているこの真実に即縁はない。要するにある時はあったり、別の時にはなかったり、長く続いたり、一瞬で終わったりとか、そういうことはない。逆に言えばそれは永遠、いつも今今今現れているというのは終ですね。そこに即縁、短いとか長いというものはない。だから一年万年、いつも今ここを生きれば永遠の命を生きていることになる。永遠の命は千年前にあったとか千年後にようやくやってくるものではなくて、いつも今ここ今ここ、そういう週、今ここという週を生きれば一年万年、在と不在となく、こちらにはなかったり、あちらにはあったり、というようなものではない。十方現世至るところにある。日本にないからと思ってインドまで行ってもそこにはない、見つからない。本当はインドにも日本にもアメリカどこに行ってもその種現実はある。ただそれをよそで見るから、よそで探すから、どれだけ山を越えても海を越えても見つからない。自分の足元にあるわけですから、在と不在となく十方現世。さらに言えば現前、目前、目前と書いてますね。十方目前、目の前と書いてますけれども、さらに言えば目の前というよりも今見ているこの目が衆なんですね。目が衆の働きをするわけですから、目いくらあっち見たりこっち見たりして見えてこない。目 自体が衆の働きをしているわけです。局章は第二同じく教会をモーゼス、極大は小に同じく偏表を見ず、一番小さいものは一番大きいものと同じものである。なぜならばそもそも教会がそこにない。一番大きいものは一番小さいものと同じ、偏表を見ることはできない。簡単に言えばこれは比較の話ではない。この衆というものは真実というと嘘というものもある。これはより真実に近い、これはもっと嘘に近い、そういうものではなくて、出会うものすべてがそうである。自分の足を見たらそこは全宇宙が現れている。あるいは先の目です。この小さな目ん玉で見る星空、これは全く同じもの。星空が大きくて目ん玉が小さいというわけではない、全く同じ。今ここで会っている真実、今ここというものは大きさもなければ小さいというわけにもということもできない。極小は第二同じく極
極大は小に同じく。うすなわち無、無すなわちこれう、しばらくして一子即一歳、一歳即一子ということ出てきますけれども、これは同じことだと私は理解しているんですね。うはどちらかといえば、まあ、一歳に近い、一はどちらかといえば無に近いと思うんです。般若心経で言えば四季がう、そして一歳を指しているんですね。今ここに集まっている皆さんも四季です。私が持っているこの眼鏡もこの時計もみんな四季です。四季はもうたくさんあります。四季の世界には小さいもの、大きいもの、そういう区別もあるわけですけれども、その裏には空があります。空は数えることはできない。空は一つだけ、空っぽという字ですけれども、私はむしろ、まあ、内山老子の言葉を使うなら天地いっぱいの命、そういう働きが空だと思うんですね。ここで言えばそれが無、あるいは一ですね。でこの二つのものを分けることはできない。四季の中に空が働いており、無の中に有が含まれている。一が一切を含んでいる。でその一はどこかというと、結構一切の世界、私たちが今この出会っている世界の中に一が働いている。無はどこかというと、出会っている無の中に無が働いている。だからこそしばらく前に、六人を、憎むこと、なかれと書いてありますね。4の一番最後に六人を憎むことなかれ。六人というのは私たちが目とか耳とか、見ている、聞いている現象の世界ですね。それを憎んではいけない。これは単なる六欲望の塊である。この体で見ている現象の世界に過ぎない。真実は別のところにあると考えてはいけない。この自分の五感と意識で認識している、この世界の中に空が働いている、一が働いている、そこに無が、まあ、現れているわけです。まあ、禅宗には曹洞宗と臨済宗という2つの宗派がありますけれども、曹洞宗はただ座る止観他座が基本です。それ以外の生活、お掃除ですとか食事ですとか料理ですとか、全部大事な修行ですけれども、車輪の数軸のように基本は止観他座です。で臨済宗も座禅します。曹洞宗以上に長い時間座る僧堂もありますけれども、ただ座るんではなくて考案を念呈しながら座る。で基本的には1日最低でも2回師匠に会って、この公案に対する自分の、まあ、権限というんですけれども、それを自分がどう理解しているといったら変ですけれども、この公案に何らかの形で答えなければいけないんです。で最初に与えられる、公案は有名な無字の公案です。ある時に雲水が上州という、まあ、有名な中国の禅僧に、犬に仏性があるかないかと聞いたんですね。仏性というのは、まあ、大乗仏教によれば生きとし生けるものがみんな備えている仏の性質。もちろん犬にも猫にもこれはあるはずです。別に聞かなくても雲水はそれぐらいのことは知ってたと思うんですね。当然ながら犬にも仏性はある。何が聞きたかったかというと、
おそらく、まあ、ここも半年前ぐらいこの問いが出たんですけれども、犬というのは自分自身をよくよく反省すると、いくらお前に物証があると言われたってむしろ犬のような生活を普段している。どうしようもないボンプだと。人の言葉はわからないけれども、このどうしようもないボンプの私が果たして仏になれるだろうかと、そういう問いだと思うんですね。犬に仏性があるかどうか、その辺の犬の話ではない。自分自身が仏性があるというのは頭ではわかるけれども、わかるんだけれども、本当にそうだろうかと、その仏性ってどこですかって、まあそういう問いだと思うんですね。この公案の意味は、この俺にも本当に仏性があるんだろうか、どこにあるんだろう。でそれに対して上主が無と答えたのが、まあ、この公案の内容ですね。ない、文字通りで解釈すると、そんな物質なんかない。それじゃ困るんです。犬とか猫になくたって構わないけれども、やはり悟りたい、救われたい。無。で、まあ、臨済宗では、この考案与えられるわけです。で、まあ、答えは大体本に書いてあるわけですね。答えは簡単で、ムーって大きな声で、大声でやるわけですね。私もしばらく臨済宗でお世話になって、やはり本でそういうふうに答えるんだと知ってたので、やってたら、老子は、答えはそれで間違いないんだけれども、なぜそれでいいのか説明しなさい。これはかなり驚いたんですね。臨済宗、まあ曹洞宗もそうですけど、理屈じゃないというのはまず建前ですね。言葉じゃない、説明じゃない。理屈抜きにただやる、やることをただやる。ムーッとやったら、なんでそれでいいだ、説明しなさい。なんで仏性があるかないかと聞いたら、無と出てきた。でもまあ本当はここで言わない方がいいんだろうけれども、まあ答えは簡単で、この無という声自体が仏性の働きなんですね。どこに私の仏性があるか、ムーと、まあ、上主がその時に自分の部署を働かせているわけですね。本人はひょっとして理解できなかったんだろう。いやー、このボンプの俺は仏じゃないんだと。そう思ったならば、その疑問もまた部署の働きなんですよ。無ですね。私が仏であるはずがない。誰がそう言わしめているかというと、仏がそう言わしているんですよ。まあ要するに無と善で言うと、それは決してないとか空っぽという意味ではなくて、私を超えたところで働いている。それこそ一生さんもよく使っている、自分の身をも心も放ち忘れて仏にの家に投げ入れていれば、仏の方より行われて力をも入れず心を費やさずして働いている、その仏の方よりのこの働きが無の働きなんですね。うすなわちこれ無、まあ般若心経で言えば色即是空、無すなわちこれ、う空即是色。
2ページ目には以前にも一回般若心経を印刷して、その時は「ド」という字について話をして、「ド」というのはつまり般若波羅蜜多のことであって、現代日本語で言えば手放しのことじゃないかと言いましたけれども、2ページも一番最後に「四季即是空、空即是四季」という言葉の私の解釈が載ってます。その上には臨済宗の白隠禅師の座禅和さんが載ってますが、その初めの言葉が「衆生本来仏なり」、生きとし生けるものはみんな本来仏なんだと、水と氷のごとく似て、その関係は水と氷のような関係であって、水を離れて氷なく、水はつまり仏のことであって、仏を離れて私たちがここにいるわけではない。衆生のほかに仏なし、衆生近きを知らずして遠く求むる儚さよ。ところが生きとし生きるもの、私たちはそれに気づいてない、気づいてないから仏を遠いところで探している、自分の足元を見失っている。例えて言うならば、例えば水の中にいてカツを叫ぶがごとくなり、川の中にいながら喉乾いた喉乾いたと叫んでいるようなものだと。長者の家の異なりて貧利に迷うに異ならず、これは有名な法華経の中に出てくる例え話。私たちはみんな仏の一人子なのに、それを忘れてしまってホームレスになっている。せっかくお釈迦様が私たちを拾ったのに、日雇いのつもりで修行してみたり、お経を読んだり、釈教したりして、小遣い稼ぎみたいに功徳を期待して、実は自分が仏なんだと、お釈迦様の後継ぎをしなくちゃいけないということに気づいてない、氷が水であるということに気づいてない、それをなぜここに引用したというと、私が四季と空を置き換えると、四季が右、今日で言えば右であって一切のことであって、現状公案という有名な正法眼蔵の巻がありますけれども、そこには万法と自己の関係について言われて、自己を運びて万法を主張するのは迷い、万法を進みて自己を主張するのは悟りだと、また自己を仏道を習うとは自己を習うなりという有名な言葉があります。仏の道を学ぶとは何かというと、自己を学ぶことだと道元禅師が言われるんですね。自己を学ぶとはどういうことかというと、自己を習うというは自己を忘れるなり、自己を忘れることだと。それはどういうことかというと、自己を忘れるというのは万法に生せられる、自分を忘れたら出会うところは実は全部事故だったという気づきだと思うんですね。で、この現状コアに出てくる万法は、般若心経で言えば四季、心人名で言えば右、すなわち一切のことだと思うんですね。事故というのは比較の世界に生きているこの私のことではなくて、出会うものすべて、今ここ、私が今生きているこの今ここという現実のことを指していると思うんですが、これは般若心経で言えば空であり、心人名で言えば無、すなわち一のことだと思うんです。で、座禅和さんで言えば四季が氷。氷は数えることができるんですね。水は空であって数えることはできない。水はもう太平洋も大西洋も雲に浮かんでいる、空に浮かんでいる雲はみんな同じ水でつながっている。これは空ですね。でそれは、氷は主生、水は仏、つまり四季即是空、空即是四季というのは、凡夫の私たちはすなわち仏、仏はすなわちこの凡夫の私たちの中に働いているということでもあります。正法眼蔵精進に出てくる精進と涅槃
の関係にも当てはまる、と思います。障子の外に涅槃を探すから見つからない、落ち着かない。実はこの障子が涅槃だったという気づき、それこそ涅槃だと。障子が仏の御命であったというのが、まあ、消防現像障子の内容です。またこの式を私という言葉に置き換えるならば、空は命になるんですね。ですからこの式即是空、空即是式の中の下に、私は命に生かされて生き、この命を私が生かせて生きているというふうに置き換えたんですね。で、まあこの後もいつものようにちょっと、一生さんについてああでもないこうでもないと言うつもりですけれども、まあいつも言っていることですが、一生さんの言っていることは決して間違ってないけれども、私から見たら半分だけ。ここで言えば、私は命に生かされて生き、ここは一生さんがいつも強調しているところですが、私はそれはそうだけれども、その逆のこと、この命を今ここ私が生かせて生きていな、生かなければいけないんだということも強調しないといけないんではないかと。おのずからと自らで言えば、前半がおのずから、おのずとここに命が現れる、でもそれを自ら私が実現している、ですから私と命の次に、自らとおのずからも書いてみました。私がするという働きが式なら、命によってさせていただくというのは空の働きです。片方が良くて片方が悪いんではなくて、実は同じ働きなんです。同じ働きですが、時には私がする、時には座禅が座禅をする、私が座禅をさせていただいている、そういう働きとして現れる。そういうふうに私が般若心経の色即是空、空即是色の、という言葉を理解していますし、新人名のうすなわちこれ無、無すなわちこれう、もう全く同じことだと私は理解しております。もしこれのごとくならずんば、必ず守ることを用いざれ。最初の1回目に、新人名の原文と読み下しと現代語訳が配られてたと思いますが、それはまあ、インターネットでも新人名で検索すれば出てきます。別バージョンも出てきます。この2つのネットで見れるバージョンの解釈の仕方はだいぶ違うんですが、ここではなぜか一致しているんですね。どういうふうに解釈されるかというと、このもし核のごとくならずんば、もしこれを理解していないならばというふうに解釈されているんですね。うすなわちこれ無、無すなわちこれう、これがわからないならば必ず守ることを用いざれ、これにうとか無というものにこだわる必要はないというふうに理解されるんですね。解釈されます。うはそのまま無であって、無はそのままうだと。でもわからない人はうと無にこだわってはいけない。これでまあ意味が通じないわけでもないんですが、じゃあ理解している人はこだわっていいものなのかと。もし核のごとくならずんばと言っている目がわからないんですね。これわからないならば、別に分かっていようが分かっていまいがこだわらないというのがここのポイントのはずですね。分かっていない人でもこだわる必要ないし、分かっている人はそもそもこだわってないはず。
ちょっと不思議。なぜこういう書き方になっているか私にはちょっとわからないです。もし書くのごとくならずもだ。だってそうなっているんだから。それを無理して、ここをわからない人と理解してもちょっと通じない。まあそこはほっといて。一足一歳一歳足一つというのも色足税空空足税色のことだと思うんですが、ただよく書くのごとくならば、なんぞ不必を思んばから、さっきのところを、まあ、ここわからないならばと解釈するならば、ここは逆にこれさえ分かっていれば他に求めるものはないと、これさえ分かっていればお前はもうこれ以上求めなくてもいいんだと、もうこれで十分だと、もうこれで終わり、これで完結している、なんぞ不必を思んばから。で、信心不二、不二信心という言葉が出てきます。新人名の中で一番有名なのはおそらく最初の指導部難唯見賢弱でも、この新人不二、不二新人もよく、お目にかかることがあるんですね。よくお墓に塔婆を立てて、その後ろにお経からの言葉を書きますけれども、この新人不二、不二新人を、よく見ているんですね。まあ響きがいいのか、新人不二、不二新人、言語道断、もう言葉を超えている、言葉を超えている、まあ、言語道断という割には結構ベラベラとここまで喋ってたわけですが、虚来今にあらず、過去未来現在ではない、最後の最後にいきなり時間論が出てきます。確かに過去未来現在じゃないとよく言われるんですね、禅では。でも最後の最後にそんな時間論を持ち出しても、わからない。なぜここでいきなり、要するに今ここ、過去がないわけではないんですが、過去はどこにあるかというと、今記憶の中にあったり、古いものを目にしたり、あ、これは古いなという思いの中に過去しかなくて、未来も同じように、未来はどこにあるかというと、今自分が未来だと思ったならばそれは未来としてあるわけですが、今以外には過去も未来もない。そして現在というのも未来と過去と区別した上には現在も未来、過去と一緒に今という、それこそ極大宗真実の中の一部としてしか含まれてない。まあ、その過去現在未来を認証に置き換えるならば、1認証、2認証、3認証についても言えるわけです。他者はみんな自己の中に含まれている。実際に今ここに私と一緒に勉強されている皆さん、あなた方も実は自己の中に含まれている。この私が普段私と呼んでいるものもそうです。ですから自己というものは、外に歩いている彼とか彼女でもなければ、あなた方でもない、私でもない、それを超えている今であっている全てのものが自己。時間について同じことが言えるわけです。過去でもなければ未来でもなく現在ではない。なぜ漢詩宗さんという人が書いたと言われるんですけど、なんで漢詩宗さんは一番最後にこれを付け加える必要を感じたのか、それもやはり私には分かりません。
新人ふにふに新人という、まあ、今日の、ところの中で一番重要なポイントだと思うんですが、それについてちょっとおしゃべりしたいと思います。お経の題名も新人名ですが、禅では普段信仰についてはそれほど言われてません。このテキストの中でも最後の最後に信という字が出てきますけれども、どちらかといえば二元論はダメだ、二元論はダメだと、賢弱があってはいけない、贈愛はあってはいけないということばっかりうるさく言われて、信心がこの一番最後のところにしか出てこない。そしてまあ題名にもなっている。対してキリスト教はもう信じれば救われるとか、不条理がゆえに信ずるとか、信仰が一番大事なことであって、そこが入り口でもあるし、救われるか救われないかの判断も結局行いとかではなくて、神を信じているか信じていないか、それだけにかかるわけです。まあ、仏教で言えば浄土真宗はそれに一番近いでしょう。戒律守ったとか、仏教を頭で理解したのではなくて、全てを阿弥陀如来にお任せしているかどうか、そこだけにかかっている。禅は自力じゃないけれども、まあ、自力と言われるくらい、やはり自分自身の日頃の生活の中の実践が重視されるわけですから、なぜ真というものがここに出てくるんだろう。そもそも真とは何か。2ページ目には、道元禅師が正法眼蔵の中で真という言葉を使っている。正法眼蔵礼拝徳髄という、これはさっきの白隠座禅和さんの上に載ってます。下から見て3段目です。骨ではなくて髄ですね。この礼拝徳髄というのは、ダルマさんが少林寺で9年間免疫とされてますけれども、一番最初に弟子入りしたエカという弟子は自分の肘を切って、それで自分の志の高さを示して、弟子入りするわけです。その後のも何人も弟子ができて、ダルマさんが、まあ、引退する頃に弟子たちに自分の、まあ、理解を表現するようにと頼んだ時に、4人の答えがあったと思うんですね。今出てこないんですけれども、ある人がこう言ったら、ダルマさんはあなたは私の皮膚を得たと、私の肌を得たと。次の方、アマさんだったと思うんですけれども、彼女の答えに対して、ダルマさんはあなたは私の肉を得たと。3番目の人には、あなたは私の骨を得たと。最後にエカが黙って礼拝すると、あなたは私の骨の髄を得たと言われたんですね。最初の人もまあ一応合格だけれども、だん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 深まって、やっぱりエカさんが本物だったというふうには禅では理解しないんです。それだと二元論的な理解になって、よし足が残っている、70点80点90点に上がって100点が出たと。そうじゃなくて、皮膚にしても肉にしても骨にしても髄にしても結局同じこと、同じダルマさんの命を受け継いでいるというふうに理解されるんですね。で、まあ、道元禅師は、髄を得る、まあ、礼拝して髄を得たということにちなんで、この正法眼蔵礼拝徳髄という巻を書いてますが、この一番最初に出てくるお言葉ですね。
髄を売ること、法を伝うること。要するに、ダルマさんが弟子に法を伝えて、弟子がダルマさんの骨髄を得たということですね。髄を売ること、法を伝うること。必要して、市場により、信心によるなり。ここには、まあ、道元禅師の作品にしても珍しく、信心という言葉が出てきます。どうしてダルマさんからエカに法が伝わって、どうしてエカがダルマさんの骨髄を得るかと得ることができたかというと、それは信心によるものだと。上心他より来たる後なし、うちよりいずる方なし、ただまさに法を重くし身を軽くするなり。この信心はどこから来るかというと、外から来るわけでもないし、自分の内側から来るわけでもない。ただ言えることは、法を重くして身、自分のことを軽くする。世を逃れ、道を住みかとするなり。もう世を出て、まあ、出家して仏道のみを自分の住みかとする。それがまあ信心である。いささかも身を顧みること、法より重きには法伝われず、道を売ることなし。もし少しでも自分を大事にしようという思いが残っていれば、そしてこの身を法よりも大事と思ったならば、法が伝わることはないし、道、道を得ることもないと、消防現像、礼拝特殊が書かれて、まあ、ここでは信心という言葉が出てきます。もう一つ、ここには引用してませんが、弁道話というテキストがあります。道元禅師が、中国から日本に帰ってきて、どうして座禅だけで救われるかということを、18の問答で説いてます。でこの18の問いが実際にその時道元禅師の周りに行った人たちから発せられたかどうかわからないんですが、おそらくその当時の日本人が一番問題に考えてたことだったと思うんですね。まあ18ともみんなそれぞれ違う問いですが、非常に多い問題定義としては、その当時の日本には末法思想が流行ってたんですね。もう今の時代では私たちが逆立ちしても仏になれない、どんな厳しい修行をしようともそれはできない、できなくたってできないからこそ阿弥陀さんは私たちを救ってくださると約束したんじゃないかと。だから念仏して極楽往生にしようではないか、なんであなたが中国で今流行っているらしい座禅を持ってきて、中国人ならできるかもしれないけれども我々日本人には無理な、この座禅だけを進めているのかと。僕たちは弱い、できないんだと、まあそういう問いが結構多いんですね、弁道話の中に。当時のまあ、日本人から見たら中国はまあ前進国で、まあ仏教はもともとはインドから来て、中国というのは前進国ならばまあ修行して仏になれるけれども、末法の時代始まっているし、日本という一番隅っこ、アジア大陸の一番隅っこというその島で私たちが座禅したどうにもならん。で一番最後の質問で道元禅師は、正信という言葉を使われます。正しい信仰。道元禅師は最初は、まあ、質問者の中国ならともかく日本の我々は仏教は理解できないだろうということを、まあ、認めて、確かに中国の方では進んでいると認めた上で、でもお経の中にこういう話があります。
ある年を置いた非常に、まあ、頭の悪い誰がどう見たってバカなお坊さんは、お釈迦様の時代なのか、それちょっとそれよりちょっと後の時代か分かんないんですけども、どうもあまりにもバカなので、若い運水たちにずっといじめられてたらしいんですね。今の日本でもたまにはそういうことが起こるんですね。ほとんどの運水は22歳で駒沢大学を卒業して本山に上がるんですけれども、たまには60過ぎて発進される方もいるんですね。で、物覚えが悪いで、22歳でたまたまお寺に生まれただけで、ゆくゆくは親父のお寺の後継がなければいけないという練習は、菩提師の菩の字もないけれども、まあ要領がいいわけです。そうするとあんな60歳のじじい、ボケじじいが邪魔なわけですね。いじめたりするわけです。やっちゃいけないことですが、残念ながら今でも日本であちこちの騒動で起こっていることだと思うんですね。まあもうお釈迦様の時代からそういうことがあったかもしれません。物覚えの悪いじじいがおる、若い連中は彼をいじめるのが、まあ、ストレス軽減につながる、それしか楽しみがない。ある時にある人は、お前を悟らせてあげるよと、若い人がそのおじいさんに言ったんですね。昔の仏教には、まあ、悟りには4段階があると言われたんですね。初段階から一番高い4段階目までの悟りがあるんですが、この手まりでお前の頭を打つから、これはもう特別な手まりですから、打たれたらお前は悟りよと。もちろんもういじめです。もう悟らすつもりも何もないんですが、おじいさんは、あ、それは助かる、ありがとう、頼みます。で、若いやつが打ったら、実は悟っちゃったんですね。その時悟っちゃったんです。で、まあ若いやつはそれに気づきもしないで、どうだったと、ありがとうございます、ありがとうございますと、おじいさんは感謝するのみ。じゃあもう一回打つから、今度は 2段階目のまで行くよと、次のステージ、悟り 2.0 まで行くぞと。で、打ったら 2.0 まで行っちゃったと。3回目はもう 3.0 と、最終的にはもう悟り 3.0 をも超える 4.0 まで、完全な悟りまで行っちゃったと。なんで誰よりもバカなこのじいさんが悟ったんだろうと、手まりで打たれたぐらい。で、まあ、道元禅師はそれは昇進の働きだというんですね。で、それは日本人もそのつもりになればなれるし、アメリカ人だろうと、インド人だろうと、足りないのは努力だとか勉強とかではなくて、最終的には昇進だと言うんです。では仏教で昇進とか真というと何なのか、証明できないけれども、おそらくそうだろうとなんとなく思うことというのも信じると、まあ、言うんです。はっきりわからないけれども一応信じます。仏教の真はそれだとつまらないですね。よくわからないけれども一応信じるんではなくて、まあ、結論から言うと、もう自分のよりどころはこれしかない、自己をよりどころとするという有名な言葉があるんですね。他をよりどころとしない、自己のみをよりどころとせよというお釈迦様の
有名なお言葉があるんですが、それは結局今ここを信じるということだと思うんですね。それしかないわけです。今ここあるかないかわからないけれども、一応あるということにしておこう。そういうことじゃないと思うんですね。フランスの哲学者、数学者でもあるパスカルという有名な賭けの話があるんですね。このパスカルは非常に頭のいい哲学者でも数学者でもあるんですけれども、信心深いクリスチャンなのか、とにかく神様を信じたわけですね。なんで神様を信じたかわからないんですが、彼が無神論者に対してこう言うんですね。神様があるかないかわからない。わからないけれども、もしないならば、死んだ後は天国も地獄もないはず。だから神様を信じてない、そして実際に神様が存在しないならば損も得もない。信じたらそれで終わりです。そしてたとえ神様を信じたとしても同じです。神様を信じたとしても、神様が存在しない場合は死ねば終わりですね。では神様が存在したならばどうかというと、神様が存在したならば神様を信じた者のみが救われると言われるんです。キリスト教では神様は自分の信じない者を救わないですから、存在するかわからないけれども、仮に神様が存在したならば信じた方が得、信じてなければ地獄に落ちるわけです。ですから数学の確率論で考えたとしても、信じた方は得に決まっている。信じなければ何の得もない、たとえ神様が存在したとしても。それが理由で、果たして神様の存在を信じる人がいるかどうかわからないんですが、仮に私が神様だったならば、そういう人を真っ先に地獄に落とすと思う。そんなスケベ根性で俺を信じてもらっちゃ困る。むしろ、いや信じたいけれども信じられない、確かにキリスト教が言っている臨じないとか素晴らしい理念だと思う。イエスも素晴らしい人物だったと思うけれども、このイエスが神の子であり、我々に代わって罪をあがなったというのはどうしても信じられない。そういう正直な人だったら私は救おうと思うんですね。むしろ、いやいざという時は信じたことにしようと、その方が得だと。それは、で、道元禅師が言う信は決してそういう信ではないんですね。全く疑問がない、今ここしかない、もうこれしか私の拠り所はないということだと思うんですね。ではなぜ中国で他のところに信心という言葉が出てないのに、最後には信心、ふにふに信心という言葉が出て題名にもなっているかというと、これはどこかで読んだ説ですが、中国では日本より以前に、末法思想も流行って念仏が流行ったんですね。日本ではお念仏といえば阿弥陀さんです。極楽浄土、西方にある極楽浄土に生まれ変わる。ところが東方、東の方にも阿修羅如来の浄土があるらしいんですし、薬師如来の、お浄土もあるらしいんですね。中国ではある人は阿修羅如来を頼んで、ある人は阿弥陀如来を頼んで、ある人は薬師如来を頼んで、もう自分ではどうしても仏性があると思えない、実感できないと言って、いろんな如来たちをよりどころとした、そういう時代に勘違宗さんは
いや、お釈迦様は自己をよりどころとしなさいと言うじゃないか。信心名のこの信というのは結局出会うもの、今出会っているものすべて、つまり自己のことだと思うんですね。阿弥陀さんとか阿修羅さんだとか薬師さんではなくて、今出会っているこの現実をよりどころとしなさい。これが信心であって、これが二つではないですね。私の心があって出会っている世界があるわけではなくて、出会うものすべてが真である。真人不二、不二真人。言語道断、虚来根にあらず。まあ今日の私が担当しているところについてはこれぐらいにしようと思います。信心不二、不二信心。前の実証、一章さんのところにもただ不二というというところがありました。ここで初めて不二という言葉が出てきます。二つではない、一つである。急に相応せんと要せばただ不二という、あえて言うならば不二。ところが、まあ、これから総まとめに入ろうと思うんですけれども、私が、まあ、新人名に前からケチつけてますけれども、一つの注文としては方便がない、方便が足りない。ただ不二というと出てきます。新人不二、不二新人という言葉出てきますけれども、このテキストの中に果たして不二の言葉が出てくるんだろうか。本人は言語道断と言います。言葉に言い表せない。不二というのも所詮言葉です。だからこそ急に相応せんと要せば、あえて言うならば不二でも、不二も所詮言葉であって真実そのものではない。般若心経だったらちゃんと不二の言葉が出てくると私は思ってます。般若心経のどこに不二の言葉が出てくると思われますか。色即是空、空即是色。実はそういうふうに答えてほしかったんです、ただそれが不二の言葉だったら、今日のうすなわちこれ無すなわちこれうも不二の言葉になるんですね。この言葉は確かに不二を指そうとしているんですね。うと無は二つではない、一つだと。でも結局は、まあ、月を指す指のように月そのものではない、般若心経を私が、まあ、どこの坊さんでもそうですけれども、入門するとまずお経を覚えて、まず般若心経から覚えるんですけれども、棒読みするわけですから、特に意味を考えながら、読んでいるわけではないんですね。何年読んでても特に意味を考えるわけではないんですけれども、ある時ふっと何が書かれているんだろうと勉強して始めると、まあ、いろいろと面白いことが書いてあるんです。私が一番、まあ、苦手だというか、最後までわからなかったのは最後のダラニですね。色即是空、空即是色。これはまあ素晴らしい教えですし、それの後にはムムムといろんな原始仏教の教えが、頭ごなしに否定されるわけです。で、般若波羅蜜多、思いの手放しの大事さが説かれるんですけれども、最後には素晴らしいダラニがありますよと、このダラニを超えるダラニはないぞと、急にコマーシャルが
コマーシャルが流れるんですね。もう、テレビ番組が終わって急に流るコマーシャルが流れても消したくなるんですね。そのダラにはギャーテーギャーテーアラギャーテーハラソギャーテーボジソワカらしいけれども、まあ意味としては行ってしまった行ってしまったとか行こう行こうという意味らしいけれども、行こう行こう最後まで行こう。でもまあダラにですから意味がわからない。もうこのダラには不思議なパワーがあるよと、どうもうざいと私は考えたんです。なぜ最後にダラリが流れるの、それまでその前にの段で終わればいいんじゃないかと、徳はノクタラ三脈三宝台で終わっても良さそう、自分の手放してしまえばそれこそこの上ない悟りの表現であって、みんな三世諸仏も同じようにしたと。それで終わればいいのに、頼んでもいないのにダラにまで売りつけられる、押し売りで。今はこのダラにこそ不二の言葉と私は理解しているんですね。観自在菩薩というのはつまり私たちのことです。私たちが自分の手放せばアンヤハラミタでアノクタラ三脈三倍を得ることはできるけれども、なかなか自分一人ではできない。地味徳土先土他、自分だけ残って他の人たちを先に渡そうという願いがあったとしても、協力してくれる人がいないとなかなかできない。私のお寺安泰寺は、まあ、次の集落は5キロ離れてますけれども、クト山というんですね。このクト山という集落には、秋に運動会が行われてます。でほとんど集落には子どもがいないですね。ほとんどの方が60を超えている。子どもはもう町に出て孫も戻ってこない。から運動会に参加するのも、まあ、平均年齢75歳ぐらいのじいさんばあさんですね。で綱引きをするんですね。クト山神のチームとクト山下のチームと安泰寺のチームがあるんですが、安泰寺のチームはもうみんな20歳30歳の若い連中ですが、負けてしまうんですね、じいさんばあさん。なぜ負けるかというと息が合わないんです、ね、村の人はよっしゃよっしゃよっしゃと力を合わせて、一人一人はそんなに体力ないんですが、息があって、まあもう若い時元子供の時から一緒に暮らしているわけですから息が合うんですね。でこのよっしゃよっしゃとか、他のところは OS とか OS とかわっしょいわっしょいとか村によって違うんですけれども、何の意味があるかというとないですね、特に。でも掛け声がないと負けてしまうんですね。あんたたちはもうみんな国もバラバラですから掛け声はないんで、みんなそれぞれ自分で一生懸命張ってる、でも負けてしまう。このよっしゃよっしゃは意味はないけれども、それこそ不二ですね。これがないと負けてしまう。これは月ですというと、この指ではなくて意味が月の方にあるんです。これは指ですというと不二ですね。よっしゃよっしゃの意味は何かというと、よっしゃよっしゃ OS OS なら OS OS ですから、ギャーテーギャーテーは訳せないこともないんだけれども、これが観音さんの掛け声だと私は理解しているんですね。信心名に掛けているのは、まあ、一つはこの方便ですね。不二の言葉が出てこない。あえて言うならば不二という、信心不二、不二信心でも言語道断、巨来根にあらずという、うん、だからそこが私が、信心名に、まあ、注文したい一つのところですね。まあ、病気という例えは今まで何回も出たんですが、一生さんは本来無病という、そもそもみんな健康だと
病気だと思っているだけだと。それは素晴らしいんだけれども、実感がないとどうしようもない。俺は痛いんだと。痛い痛い痛いと。お医者さんのところに行って、それは自律神経症で本当は大丈夫なんだと。痛いと思っているだけだよと。そう言われても痛い。その痛いのを何とかしてくれと。それがまあお釈迦様だったら、まあこの水でも飲みなさいと、これはお薬だからと。本当は砂糖水なんだけれども、さっきの手回りの話じゃないけれども、あ、お釈迦様がそう言うならば間違いないだろうと言って飲んだら治ったと。あとであれは嘘だと言われても、もう痛みが消えたならば、あ、そうかと、嘘だったのか。でもそこまで行かせてあげないと、法華経には家宅の有名な話があります。家が燃えてる、子供は気づいてない、お父さんはおいでおいで、おもちゃ買ってきたよと言って、みんなが外に出て初めて、あ、家が燃えたということに気づくんです。一生さんだったら家が燃えてないから外に出る必要ないよと、お前らが燃えてると思っているだけだと。中にいる人は熱い熱い、死ぬ死ぬと言うけれども、いや、そのままに言いなさいと。信心名は二元論はダメだダメだダメだと、結局二元論の方法を使って二元論を悪く言うけれども、じゃあ二元論をやめるにはどうしたらいいか書かれてないですね。先月の話で一生さんは、まあ、非言論という言葉を使いました。カシミールの非言論のヨガという本があるらしい。まあ、私の尊敬する大先輩の一生さんですが、どうも外人が書いた本に弱い。日本人の聴取に向かっても日本語よりも英語の単語が口から出たり、まあ私から見たら、まあ典型的な昭和の日本人。カタカナ言葉さえあれば、私はまあ全然読もうと思わない本ですが、まあそういう本までお読みになる師匠さんには頭下がります。非二元論についてちょっとお話ししたいんですが、その前にはまずもう一回キリスト教の話です。キリスト教はユダヤ教とイスラム教と並んで、ご存知のように一神教と言われるんですね。神様は一つしか存在しないというのは一神教の教えらしい。ところがどういうわけか、相手の神様を否定していつも喧嘩している。神様が一つしか存在しないならばその必要はないはずなのに、なぜそうなったんだろう。で、まあおそらく正しいとされている学説ですが、もともとユダヤ教は一神教というよりも非一神教だったそうです。要するに神様はいろいろいるんだけれども、私たちは私たちの神様、まあ、聖書によればその名前はこれでしたか、ヘブライ語はローマ字で書くとこれになるんですね。 YHWH。 どうやらヘブライ語では母音を使わない、子音しか使わない。ある時に、ある方が神様に、あなたの名前は何ですかと聞いて、この答えは出てきた。で、まあ、ヤハウェと読むんじゃないかという話が有力ですが、要するに、
語に出てもんですけども、ヤハウェになるんですね。ですけれども、さっき私が日本橋で交差点に渡った時も、 ある優しそうなおばあさんが、物見の塔を持って立ったんですが、エホバ少年と言われる方々がよく私の田舎でも、回って訪れるんですね。ドイツではかなりしつこいんですね。上がるともう30分も1時間も話をするんですけど、一回玄関先で話を聞いてすぐ帰ってしまったんですね。私が悪かったのか分からないんですが、神様の名前を知ってますかと聞かれて、エホバでしょうと、そうですと、聖書を知ってますか、知ってますかと聞かれて、はい、持ってます、そうですか、じゃあ帰ります要するにエホバだというふうに非常にこだわってるんですね。ここにこういう母音を入れると、どっちが正しいか分からないんですが、彼らはここはエホバ、ドイツでは、J をつけるんですね、エホバ、ドイツ読みはエホバ、英語読みはジェホバ、ジェホバスウィットスになるんですが、たくさんいる神の中にエホバという、あるいはヤハウェという神がいて、でこの神様が非常に嫉妬深いなので、私だけ俺のこと以外は信じてはいけないとか、私だけ私以外の女性を見たら許さんよと、そういう嫉妬深い神様らしいなので、ユダヤ教徒はエホバだけにしました。でも他の神様の存在は別に否定しない。これが廃神教で、これだけだと喧嘩にならないんですね。日本人、そういう日本人はいないだろうけれども、私は神道の中で八幡さんだけを大事にする、私は稲荷さんだけを大事にします、そういう人がいれば別に喧嘩にならない。他の神様は否定しない。で、本当の唯一神教、神様はそもそも複数にいるではなくて一人しかいない、を本当に信じたらこれも喧嘩にならないはずだと私は思うんですね。だってあらにしたって、ヒンズーのそれぞれの神にしたってみんな同じ神の現れです。仏教ではこの考え方は、本地衰弱と言います。日本では日本の八百万の神様は実はそれぞれの仏の化身であるという話です。日本のアマテラスは大日如来、熊の根源は阿弥陀さんだとか、そういうふうに理解されるんですが、この本地衰弱という考え方はそもそも中国の天台思想から現れている。つまり仏教にはたくさんの如来がいる、菩薩がいるけれども、元は一つ、つまり本寺である。真言の考え方ではそれはおそらく大日如来、真言中には阿弥陀如来、釈迦如来、圧縮如来、薬師如来、たくさんいるけれども、根源には大日如来があって、みんな大日如来の現れであって、その衰弱である。浄土真宗だったら逆に阿弥陀さんが根源であって、それこそ永遠の命であって、他のものも阿弥陀さんの働きをする。法華経だったらお釈迦様、釈迦如来こそ本寺であって、他のものはそれに働かせて生かされて生きているということになると思うんですが、唯一神教もそうであればいいのにそうじゃないという問題ですね。
一方では神様は人にしかいないぞと言いながら相手の神を否定してしまう、あるいは多神教、どうせみんな同じ一種の現れならば多神教徒を否定する必要はないはずなのに否定してしまう。どうしてそうなったか、まあ、一つはこれは裏の資料に載っている言葉ですが、このヤッハウェという神はどういう神だったかというと、どうやら戦争の神だったんですね。ユダヤ民族がエジプトから逃げて、自分の住む場所がないので、まあ、今のパレスチナあたりの民族と戦いをするわけですね。で最初は戦い弱かったので、ヤッハウェという戦争の神様をだけを信じて頼りにしようとした、その時から勝つようになったんですね。で一番上には、スーミン記とヨシュア記からの引用が載ってますが、読み上げます。主がモーセに命じられたようにミディアン人と戦って、その男児を皆殺した。中略。またイスラエルの人々はミディアンの女たちとその子供たちを捕虜にし、その家畜と羊の群れと家財とをことごとく奪い取り、その住まいのありまちまちとその部落とをことごとく火で焼いた。次の引用。あなた方は女たちを皆生かしておいたのかと。要するにそういう戦いが終わった後に、モーセのところに報告しに行ったんですね。そこでモーセがえらいがっかりして、あなた方は女たちを皆生かしておいたのかと言うんですね。子供たちのうちに男の子を皆殺し、また男と寝て男を知った女をみんな殺しなさい。ただしまだ男と寝ず男を知らない娘はすべてあなた方のために生かしておきなさい。これは要するに神の意思とされているんです。神の命令ですね。本当は生かしておいた、置いておきたかったけれども、それじゃダメだと。女を知った、男を知った女は殺しなさい。子供でも男の子は殺しなさい。別の話です。ヨシュア記からです。祭司たちはラッパを吹き鳴らした。民はラッパの音を聞くと同時にみんな大声を上げて呼ばわったので、石垣は崩れ落ちた。そこで民はみんなすぐに上がって町に入り、町を攻め取った。そして町にある者は男も女も若い者も老いた者もまた牛、羊、ロバオもことごとく剣にかけて滅ぼした。ヨシュアはさっきのはエリコという町ですね、名前は出てきないんですけれども、ラッパを吹かして石垣が落ちたというのはエリコという町で、次はアイという別の町です。ヨシュはアイの住民をことごとく保護し尽くすまでは、投げ槍を刺し、述べた手を引っ込めなかった。ただし、その町の家畜及びブンドリジナはイスラエル人が自分たちの戦利品として取った。主、要するに神様のことですね。主、主がヨシュアに命じられた言葉に従ったのである。そういう神様ですね。ヨシュアはモーセの後継者です。はい。ヨシュアはモーセの後継者ですよ。はい。モーセが亡くなってから次の人です。はい。それがまあ新約聖書のになって急に、まあ慈悲深い神というか、一切の罪を許す神に変わっちゃうんですけれども、それも自分の息子であるイエスを十字架にかけてまで、やはり血を流してまで許すんですね。ですから、はい、一神教から出発してここまで行けばいいのに、やっぱりどこか途中で
こちらのカルマがあるかわからないんですけれども、私たちは一つの神様だけを崇拝するのではなくて、もともとこの神様しかない、だからお前らもこれを信じなければ殺すぞ、なぜならば俺たちの神様は隣人愛を説いている、お前らを殺すことによって救ってあげる。ちょっと怖い一神教です。なぜこの話をすると、非二元論の話がありました。もともとは、まあ、一元論もあれば二元論もあって三元論もあっていいと思います。ある人は俺は一元論者と言えば、いや俺は善悪という二元、身と心はやっぱり違う、神と悪魔は違うという人もいれば、三元論者が言ってもおかしくない。まあキリスト教一元論よりも二元論の要素が強いんですが、カトリックには三位一体のという教えがあるんです。全てのものには一つの神様があるけれども、これは父と子と聖霊で構成されている、それで全部説明がつくわけですから、ある意味では三元論の要素もあるんですね。俺は一元論だけれども、君が二元論で行きたいならばどうぞご自由に、いや俺の方は三元論、一元論と二元論は否定しないけれども、俺はこっちの方が腑に落ちるという人がいれば全然喧嘩にならないですね。逆に俺は一元論というよりも非二元論、二元、すなわち一元論でもないから非一元論でもあり非三元論でもあり、私はそもそも何々言論者ではないけれども、真実は一つしかないから、一元論者が言おうとしているものも、二元論者が言おうとしているものも、三元論者が言おうとしているのも、みんな同じ真実ですよと、みんな本当ですよ。本当は言葉で言えないけれども、言葉で言えないことは全部正しいという非二元論だったら私は素晴らしいと思うんです。で先月、一生さんは、まあ、カシミールというの、非二元論のヨガを紹介して、実は自分も非二元論だし、道元禅師も新人名もそうだと言われましたが、これだったらなんで唯見賢者、なんで憎愛なければ、なんで愚者は自爆する、なんでそんなに二元論を否定する必要はあるのかと私は思うんですよ。キリスト教じゃないけれども、なんか中途半端な非二元論、非二元論よりも反二元論に聞こえてしまうんですよ。で反二元論は結局俺は二元論、お前も俺に従えと同じ穴の無地なんですね。まあ西洋では無宗教よりも、まあ無神論者が多いですね。俺は神様を信じない、お前が信じるのはおかしい、やめなさいその宗教、その間違った信仰を捨てなさいという人が結構多いんですね。無神論者まで一神論者になっちゃうんです、自分の論ですから。まあ一番最初から言っていることですが、この新人名でどうしても気に食わんのは、この二元論の、まあ、否定ですね。非二元論だったら二元論も包んであげても良さそうなのに、最初から最後まで
まあ、唯一見賢弱、贈愛なければと、愚人は自爆すると、云々と。一元論でもよい、二元論でもよい、あるときは賢弱を手放して、あるときは賢弱にこだわると言ってもいいはずなのに、そう言わないんですね。あるとき、3ヶ月前でしょうか、一生さんは完治総さんをかばうためだと思うんですけれども、小学校の先生の例えを出したんですね。学校でクラスのみんなが暴れているときは、たまには先生がうるさいと言わなくちゃみんな黙らない。そこで子供は先生が一番うるさいじゃないのと言ったって、その先生が先生だから仕方ない。安泰寺は基本的には接心はもうみんな黙って座って狭窄という棒も使わないんです。でも私の、まあ、師匠の代もそうだったんですし、師匠の師匠の代もそうだったと思うんですけれども、あまりにもまあいびきを立てて寝る者がいたり、ずっとごそごそ動いている者がいると、やはりうるさいという声が飛ぶことがあったんですね。で、私も同調になって数年も、毎日ではないんですけれども、まあいつか接心があったら、その接心のどこかタイミングのいいところに一回だけ、まあ、雷を落とすつもりで叫んだことがあるんですね。それをすると確かに5分10分ぐらいは静かになるんです。あるいはもう鐘が鳴るまでみんなが気合が入って座る場合もあるんですね。で、後で妙にまあ喜んだり、あれはよかったという人もいるんですね。たまにはみんな、まあ今回は叫べなくてもいいんだろうと、5日間私が何も言わないと後でがっかりしたように、なんで今回叫ばなかったの、ずっと待ってたのに。で、まあそういうこともあって、私は最近叫ばないことにしてますね。叫ばないから居眠りをする人が増えたかというと、まあ大して変わらないですね。寝る人は相変わらず寝てるし、寝ない人は寝ない、ごそごそ動いてる人は、私が叫んだってまあ1時間2時間は我慢するけれども、どうせまたごそごそやっているから、あまりやったってしょうがない。そもそも安泰寺に来ている人は小学生ではないんだから、新人名を呼んでいる私たち小学生じゃない。だから相手が、いや私は先生だと言ったって、お前だって俺と同じ仏道を歩んでるだけじゃない、そんなに違うものなのか。仮に、まあ、一生さんはどうかわからないんですが、私が夜座禅から帰っていると、妻がまあギャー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 とうるさい、子供が宿題まだしてない、こっちはもう次の朝3時45分起きないといられない、子供たち妻たちは6時過ぎまで寝れるけど、朝が早い、だからうるさいと言いたくなる。でも妻は、いやあんたはずっとただぼーっとして座っているだけだ、で書いたら何がうるさいと、あんたこそうるさいと。それに対して、いや私はこの家の大黒柱、私が叫んでもいい、あなたは私の妻だから黙って聞いておりなさいと言ったらどうなる。藤竹は知りませんけれども、寝る気でそんなことをしたら大変なことになる。
まあ言うこともあるけれども、大概は自分が黙った方が一番良い。要するに実物見を見せるという道しかないんですね。座禅にしたって、自分が寝ないで動かないで座っていれば、周りの人もそれに習って深まっていくんですね。俺は小学校の先生だから、俺は大黒柱だから、いくら叫んだって伝わらないんじゃないかと思うんですね。そこがまあこの新人名を春から、読んだんですが、やっぱり最後まで引っかかるところですね。シード無難という、だったら賢者もその中に含まれているはず。でもどうもそうにふうには読み取れない。言っていることとやっているかがやっていることが違うんじゃないのというのは、まあ私の疑問の一つですね。それに対して2ページ目の資料に、正法眼蔵の随文記の下にちょうど真ん中ら辺にマタイによる福音書からの引用があります。律法学者とパリサイ人とはモーセの座に座っている。まあ当時のイエスももちろんクリスチャンではなくてユダヤ教徒だったんですね。その当時のユダヤ教を代表するような立派な学者たち、立派な僧侶たちは立法学者、またパリサイ人のことですね。この宗教のお偉いさんたちは、だから彼らがあなた方に言うことはみんな守って実行しなさい。彼らは誰よりも教えについて詳しいから、彼らの言っていることはよくよく聞いて実行しなさいという。しかし彼らのすることには習うな。彼らは言うだけで実行しないから。また重い荷物をくくって人々の肩に乗せるが、それを動かすために自分では指一本も貸そうとはしない。まあ英語ではプラクティスとプリーチの違いですけれども、牧師とか神父が説教していることは間違ってないから実践しなさい。でも彼ら自身が全く違うことをやっている場合があるから、実物見本よりも教えに従いなさいという話ですね。その下には内山老子の言葉がありますが、内山老子は有名な沢木老子の弟子さんだったんですね。その、当時でも、まあ、日本では一番偉いとされてた一人のお師匠さんですが、それにもかかわらずこう書いてるんですね。大体いかなる師匠といえども凡夫であることには間違いはなく、完全者であるはずはないのであって、そんなこと初めから知ってかかるべきです。沢木老子というような方でもそうだと。大切なことはこの不完全者である師匠にいかに完全な付き方をするかを自己において修行することです。結局死につくということは潮叩き台として自己につくのです。実物見本が間違っててもその教えの内容を理解して自分で身をもって師匠以上に師匠の教えに忠実に実行しなさいということですね。新人名で言えば、確かに新人名自体は二元論的な解き方をするけれども、だからといって内容が間違ったわけではなくて、まあ勘違い操作の実物見本ではなくて教えから学ぼうと、そういうふうにまあ読むことができるんじゃないかと思いますね。あるいは全く逆の読み方があってもいいと私は思うんです。全く逆というのは、言っていることはちょっとおかしいんだけれども、
解き方は間違ってない。つまり二元論はダメだダメだダメだ、いやそこまでは言わなくてもいいけれども、菅智創さんはそこまで言ってくれているから、あ、二元論でもいいんだと、たまには夫婦喧嘩してもいいんだと、いつもこちらが黙ってすいませんでしたと、謝らなくてもいいんだと、だって菅智創さんだと怒ってるじゃないかと、愚者は自爆する、そこまで言わなくてもいいんだと、言ってくれているから、あ、そうだと、二元論の中にはちゃんと二元論も働いていると、それならばまあ新人名も決して間違ってない、だって実物見本を持って二元論を証明してくれてる。もちろん二元論だけじゃダメで、一元論も三元論も全ての元論を超えた立場から見なくちゃいけないということだと思うんですが、その全ての何々言論を超えたところから見たら、二元論は何もそこまで否定する必要はないじゃないか。もし否定するならば方便が欲しい。さっきも言ったけれども、今日まだ読み上げてない資料で残っている正法眼蔵随文記、これも要するにまあ方便というか、病気を治すのに病気以外のところにどうしても自分の気を向ける向かわせる何かのきっかけがないといけないという話ですね。まあ森田療法というのは4月、取り上げたんですが、ノイローゼの人たちにまず1週間だけは寝て、それから掃除をさせたり仕事させると気がついたらノイローゼが治っちゃった。でも最初からノイローゼは病気じゃないよと言っただけじゃ治らない。正法眼蔵随文記の5の16の言葉ですが、示していわく、これは道元禅師が、主体ですね。道元禅師が示していわく大英禅師、この人は以前にも、お前には返せそうにない借金があるんだという時に出てきました人ですが、ここでは、違う話です。中国の大英禅師、ある時尻に腫れ物入れ塗れば、お尻に腫れ物ができた、医師これを見て大事のものなりという、大変なことだとお医者さんが言った、大変だと、大事なことだと、えのいわく大英禅師がそれに対して、大事のものならば死ぬべきやいなや、死ぬほど大事なものだろうかと聞いたら、医師いわくほとんど危うかるべしと、多分そうだろう、そうかもしれない。絵のいわく、もし死ぬべくんばいよいよ座禅すべしと言って名を敷いて座しければ、その腫れ物を産みつぶれて別のことなかり、どうせ死ぬんだったらなおさら座禅しよう、もう今最後だから、いつ死ぬかわからない、今座ろうと思って座ったら腫れ物が割れて海が出て治っちゃったという話。もしそこでお医者さんの言う通りに大事に大事に自分の石ばお尻ばっかり毎日気にしてソファーで寝そべっていったら、下手したらいつまで経っても腫れ物が割れることはなかったかもしれないですね。死ぬつもりで座ったら治っちゃった。個人の心核のごとし、昔の人はそういうふうにみんな励んでたと、そういう志であったと。病を受けてはいよいよ座禅せしなり、病気しても座禅したと。今の人、病のうして座禅ゆるくすべからず、病気してもいないお前が座禅をさばってどうするんだと。今の人は病気してもいないのにさぼることばっかりを考えている。病は心に従いて転ずるかと覚える、病は心からと言われますが、
心次第変わる。世間にしゃくりする人に表現して詫びすべきことを言い告げぬれば、それを詫びしつべきことに思い心に言って人前とするほどに忘れて、このしゃくり止まりん。あ、しゃくりの話ですね。世間にしゃくりする人に表現して詫びすべきこと、詫びすべき、笑わしたりするんでしょうか。面白いことは、これに載っているのを忘れてたんですが、まあ、しゃくりを止める方法ですね。以前には、いびきではなくて、何だったか。眠いとする。あくびの話もあったんですが、ここはしゃくりですね。しゃくりを止めるときは、まあ、今日本でもいろんなやり方が実践されているんですけれども、その本人を笑わすと、笑うことによって止めるということもある。あるいは、まあ、驚かしたりとかいろんな方法ありますけれども、そういうふうに自分の心を違うところに向けるとしゃくりが止まる。そして道元禅師の実体験ですが、我もその神入僧の時、私が中国に渡った時に禅宗にいて、離病をせしに、船の上で下痢をしたらしいですね、道元禅師は。往復できて、悪風できて、往復できて、まあ、大風が吹いて、船中、騒ぎ蹴るとき、もう、大嵐になって、船がひっくり返って沈むんではないかと大騒ぎになったときに、やむを忘れてとどまり、急に下痢が治っちゃったと。まあ道元禅師もそういう経験があると。それまでは下痢で大変だったのが、船が沈みそうになって下痢が治った。これをもって思うに、学道勤労して他事を忘れば病も起こるなじきかと覚ゆるなり。だからとにかく今ここやるべきを考えて専念したら、大概の病は治るよ。これが方便ですね。信心名にはそういう方便がちょっと足りないんじゃないかと、まあ、さっき申し上げたことです。まあ、来月一生さんからいろいろと教わりたいと思います。この新人名を選んだのは一生さんですから、責任を持って新人名の素晴らしさを、教えていただきたいと思います。今日はあと5分ほどしかないんですけれども、皆さん、今日の話について、それ以外についてご質問等ありましたら、ぜひよろしくお願いします。はい、最初に無心の話、出ましたね。はい、はい。無心自身は、例えば朝日奈禅師なんかね、朝日奈草原禅師は、無心の中に生まれ、無心の中に無心の中に死ぬと言ってますよね。はい。その無心という問題と、先ほどの白隠禅師の阿弥陀さんが最初のところに、はい、に修行問題を解けないというところの水を慣れて、こうですね、修行の中に解き出したというその仏という問題ですね。だから我々心の中にはその仏の心があるんだよということを理解するんですけども、その今言って最初の仏心という問題と、とか我々の心の中の問題と、そこでもちょっとですね、例えば、英語で言えばマインドとかハートとかソウルとかですね、はい、日本でも賛同会なんかで、愛のことで愛語、
三度会ですか。愛を愛する愛する。はいはい。これは、はい、もらい去った師匠法ではないでしょうか。はい。その中で、はい、例えば、その愛を聞いたというね、心を、はい、表を読みますね、心を出す。向かわずして愛を聞くは肝に入れ魂。はい。それ心とか肝とか魂。はい。いろんなのが出てくるんですよね。ええ。その我々人間の心。その辺のところがですね、どういうふうに捉えるのかね、はい、もう少しすっきりするのかなというのは、ちょっと私には分からないので、うん、はい、少し教えていただきたいですね。はい、今そのご質問を正しく理解しているか分からないんですが、私の中ではこういう問いですね。仏というと、まあ、全て仏であって仏心があれば別の悪魔の心が他のところにあるのではなくて全て仏心を生きている、まあ、あの言われたように仏心に生まれ仏心に死に今ここもすでに仏心に住まれているわけです。それ以外はないんです。全部仏心、宇宙全体が仏心。そうです。で青物は全て仏心だから、この仏心の仏は無でもあり空でもあり大という字でもいいんです。大心と言ってもいいんです。すべてがそれですね。ところが同時に、まあ、自分の中に鬼のようなものもあれば、どうしようもない色相、凡夫のようなものもあって、たまにはちょっと仏の声が聞こえた気がします。愛語という話もありましたけれども、夫婦喧嘩はそのまま愛語とは言いづらいですね。菩薩といえば、まあ、観音さんのような優しいイメージがあって、でそれはやっぱり二元論の世界の仏ですね。あの凡夫もあれば仏がある、夫婦喧嘩もあれば愛語を交わす時もある、どっちが本当の仏か、まあ、さっきからそれ言おうとするそこが言いたいんですけれども、二元論が悪くて一元論がいいというのは私は思わないですね。この二元論的な仏も捨てがたいけれども、まあ、信心名が解こうとする仏は二元を超えているわけですけど、ですから全部夫婦喧嘩をしようが何をしようが夫婦喧嘩しているときは仏と仏が夫婦喧嘩している。はたから見ても仏に見えないし本人も仏のつもりであってないけれども、全てが仏である以上はそうしか言いようがない。じゃあなんでそれがもう少し仏らしい姿に現れないか、まあこの犬の問答がありましたけれども、ある時上主はうだと答えたんですね。犬にもちゃんとありますよと。それに対して修行僧はでもじゃあなんで元仏らしい格好で現れないと、なんで私の心に凡夫の思いしかないのという疑問が当然現れると思うんですね。で今言えることは、それはやっぱり自分が二元の世界しか見えてないから、一元の立場から見ていくらこの私が仏であると言われたって本人が二元の中で生きているわけですから、やっぱりそれができないですね。一元の世界というか、いや本当は一元の世界も二元の世界もない、だから話がややこしくなるわけですけれども、本当は今これしかないけれども、今これしかないということを分かったら、私もあなたも彼氏も彼女もない、同じ自己を生きているということを実感するわけですから、そもそも夫婦喧嘩が成り立たないんですね。全部が仏だと、悪魔も実は仏なんだと、犬も仏なんだと本当に分かったならば、二元の立場から見ても
初めて仏らしく見えてしまうんですね。でも、あ、これが仏らしい姿だからと見てと思って二元の世界の中でその真似をいくらしたって無理ができるんです。凡夫が無理して仏の真似しているだけですから。まあ、それも沢木老子に言わしたら続けばそのうち真似が本物になる場合もあるんですけど、形から入る大事さはそこですね。真似でもいいからやればそれが癖になって本物になる場合もあるんですけれども、本当は真似じゃなくて人間対立の中で私は鬼よりも仏を選びます、そっちの方に行きますと言ったってそれは無理ですね。青物すべては仏だと、今こここのお茶をいただいているのも仏の心でいただいている。実感したら、まあ、旗から見ても仏らしくなる。ただまあいつもの話ですが、それがたまにできたとしてもやはり二元に戻ると思うんですね、人間は。だからこそ正法眼蔵障子は仏になると言った後に簡単な方法ありますよ、悪いことするなと付け加えるんですね。そう簡単に仏師に生きることができたら、そもそも悪いことしようという思いが湧いてこないはずなのに、どうしてもこっちのケーキよりあっちのケーキが美味しそうに見えて、なんであいつの方が美味しい方を取ったんだと。はい、すいません、これしか出てこないんですけど。仏師だから普通あのですね、今言った例えばアメリカの前にマインドとね、ハートとか、そうか、ハートだってやっぱり実体がないような気がする、はい、やっぱりマインド、頭の方にその二元論を作るところが原因があるし、それから今まで生きてきた遺伝子でずっと作られたのもあるし、現実の問題、いろんなのがあって、うん、その人の心っていうのは動いてるような気がするんですよね。まあ、雲が出るようにね、いろんな。もう少しすっきりと、まあいいです、どうもありがとうございました。あとは、はい、多分すっきりさせる力は今の私にないんですけど、はい、これ読んでて世紀の前半だと思うんですけど、はい、それ以前の仏教のこうなんていうか用語とかほとんど関係ないですね。はい、うん、はい、例えば3世紀ぐらいいろいろ翻訳あるはずだけど、そういうものは一切言及してないし、予防も全然違 う, っていうのは、はい、だからなんかガラッともそこで変わってしまって、はい、うん、仏って言葉はないですよね。はい、うん、そうです、はい、すごく不思議ですね、はい、うん、はい、5時5分になりましたので、これを持って終わりたいと思います。来月最終回14日です、大勢の方にいらしていただければ幸いです。今日はありがとうございました。ありがとうございました。今お話ありましたね、12月14日は、まあ、藤田さんとまた一緒さんと、まあどちらがボケでどちらがツッコミか分かりませんが、そこらで聞く漫才よりも相当面白い討論会になると思いますので、ぜひともお越しくださいませ。それから1年間の締めでまたお二人を囲んでですね、その後5時から、去年もやらせていただきましたけど、水難家料理 の送別会、送別会です忘年会ですね、忘年会をやらせていただきます。それでですね、私来年また何かやりたいと思うんですが、まあ、これで賛同会も新人名もやりましたんですけど、何かもしですねこんなことがしたいなというようなアイデアがございましたら、そういう自由討論会のこの中でですね、もしご意見がございましたら、頂戴できればと思ってます。まあキャンディーでしかないような何かね、普通の勉強会以外の今回の本当にこの一生さんとやるというのがものすごく面白いんですけども、そういうふうなものをから考えてですね、何か違うものをやりたいなというようなことも思っておりますので、もしアイディアがございましたらよろしくお願いします。
どうもありがとうございました。般若心経じゃないんですけど、最初に最後にコマーシャルさせてもらえば、皆さんもらったと思うんですが、前方なしんという映画はお正月2日から東中野ですか、映画館で上映されます。安泰寺で撮影された映画なので、よかったらぜひ見てください。監督さんも今そこで座ってますけど、監督さんちょっとご挨拶されますか。で、そちらにお帰りにお持ちくださるので、ここにパンフレットも置いてありますから。ベルナー・ペンツェルとモケアヤコといいますのドイツ人ですが、で安泰寺で、5年ぐらい通いながら、ちょっとずつ親しく、ムゴさんのところに親しくなりまして、それで、ドキュメンタリー映画を撮ったんですけども、お話としてはスイス人 の, 女性が日本に来て安泰寺を体験していく、秋から冬を越して春にかけての、季節を彼女が体験しているというお話なんですけども、禅のことをよく知らない人も安泰寺 の, その暮らしを通して禅を知ったりとか、あとは皆さん安泰寺のことはご存知なんですかね。行ったことのあることは少ないでしょう。安泰寺の名前はみんな聞いてます。一生さんも安泰寺。来年行きましょうよ。沢木の推しもみんな多分。あんなお寺はないと思います。とっても皆さん名作行かれますけどね。とっても最高の寺です。特殊な禅のお寺の中では自給自足をされたり、男女平等に生活されたりっていう世界中で珍しいお寺だと思います。先ほどの5キロほどって言われましたけど、5キロほど山を登るんです。一軒も何もないですから。今だけど舗装道路になりましたからね。はい、アスファルトです。私行きました。これはもうゴロゴロ道で、そういうところでしたけども、非常にいいところです。素晴らしいですね。その安泰寺 の, 普通の日常を通して禅 の, 心を感じたりしていただけるような映画になってます。アクションはないので、座禅のつもりで見に来てください。本当の座禅に比べれば もちろん短いんですけど、ちょっとこの座禅の辛さとかを実体験するような長い座禅のシーンから映画も始まったりするので、頭で考えるよりも感じるような映画になってますので、ぜひ皆さん東京の東ポレポレ東中野というところで、お正月から22日までやってますので、2日から22日までやってますので、1時と6時と1回やってますので、ぜひ予算の少ない映画ですので、もしよかったらいろんな人にお声、全然興味のある方、声かけていただければ嬉しいです。で、禅をぜひ広めてほしいなと、はい、なかなかあんまり人気ないですからね、日本では。でも、もうここは繁盛してます。ここだけ繁盛してます。マニアックな集まりだと思うので、はい、ぜひ禅の世界を盛り上げたいと思っているので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今度一つ例ありますね。上がる階段が手積みなんですよ。それも非常に歩きるぐらいで階段です。